Think Tech Hawaii. Civil engagement lives here. Welcome to Think Tech Hawaii. Konnichiwa Hawaii. Japanese language broadcast streaming live from downtown Honolulu and available on YouTube. I am Yukari Kunisue, and joining me today in the studio is Reverend Takamasa Yamamura, excuse me, head minister of Honolulu Myohoji, a very special Buddhist monk who grew up in a sword-making family, and professional background is Italian opera. 皆さん、こんにちは。ホノルルのダウンタウンから Think Tech Hawaii が日本語でお届けしております。こんにちは、ハワイ。ホストの国瀬ゆかりです。今日の放送は、日蓮宗ホノルル妙法寺の山村住職においでいただいています。鎌倉市ご出身の山村住職は、イタリア・ローマでオペラを勉強中、仏教に目覚めたという方です。その美しい朗々としたお経には定評があります。もともと由緒正しい陶工のご家庭に生まれた方が、ホノルルで仏教と声楽を通じて心の癒しを伝えるということについて、今日はお話を伺いたいと思います。住職ありがとうございました。ありがとうございます、はい、この度はありがとうございます。はい、はいはい、ちょっと緊張してしまいますけれど、はい、何を先緊張しないとおっしゃった。いやいやいや、それでですね、はい、どこから聞いていいか、たくさん質問があるんですけど、ありがとうございます、はい、気にしていただいてありがとうございます、はい、でまずですね、一番聞きたいところをズバリと、はいはい、そのオペラを勉強されてイタリアで、それも日本ではなく、はい、仏教に目覚めた。いや、それはもともと実は、はい、古いうちですから、刀鍛冶の、はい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 、でも坊さん毎月来てましてね、はい、お寺に。で、そういう環境で育ったんで、もう自分でこう祭壇作ってお参りしてたんですよ、子供の時から。そうなんですね。で、徳度も中学2年生の時に、徳度っていうのはお坊さんの最初の段階ですね、はいはい、やさせていただいていて、でそれから音楽の方に行って、はい、でイタリアに行ったんですね。なるほど。でイタリアでもオペラを勉強させてもらって、でイタリアにもお寺があるんですね、はあ、日本のお寺があるんですか。日本の日蓮宗のお寺で、でイタリアの人が行って、そうそう、イタリア若いね、はい、イタリア人が一緒にお経をあげてんですよ。そうなんですね。 そう、はい、それで、はい、そのイタリア人のお坊さんにも出会いましてね、ご縁があって、うん、はいはい、で、まあ、いろんな方の力添えで坊さんにさせていただいたって、自分がなりたくなったっていう感じじゃないですね、ならせていただいたっていう感じ。ああ、そうですか、はい、っていうことは、小さい時から、はい、その二次練習がご家庭の中にこう、もう、はい、お坊さんが毎月来てますし、おばあちゃんがね、朝チーンってやってましたし、一緒にお題目をあげる、南無法蓮影響あげる習慣がもうありましたしね。あとはそうですね、もう子供の時から、なんかやっぱりもしあるとしたら、その前世っていうのがあるとしたら、そのぐらいの何かのご縁でね、自分でこういう作ってね、自分でやって、変わった子ね、親としては変わった子ですよね。そうですね。変わった子、中学生の時に仏壇作ってたんですね。いや、もうその前から、もう小学生の、はい、初等学年の時からもうやってましたから、はい、なるほど、はい、っていうことは、まあでも陶工ということは刀を作る、刀鍛冶です、うちの親父が、はい、家庭ですよね、はい、っていうと、やっぱりそこに生まれた方っていうのは、普通はそれを継ぐという、そうですね、はい、普通はもう親父が、もうそれも、うちは正宗ってご存知ですよね、はい、もう有名な、はいはい、から24代目です、うちの親父が、で25代目が坊さんになってしまいましたからね、はい、あ、住職が20継いでいれば25代目になっていたと、ね、はいはい、ただ息子がいますからね、はい、息子がやりたければ25代をこう飛ばそうかなと思ってるんです、私ができなかったから、はい、なるほど、はい、じゃちょっとまだ戻るんですけれど、はい、もう、じゃその小さい時からなんとなく仏教に対してはこう親しみを感じていた、はい、うん、でもそこに音楽が入ってきたんですよね。それはね、やっぱ声にこう恵まれたんですね、はい、ありがたい行為で声に、はいはい、もう中学の先生もこう、私が伴奏してるとね、パッと止めて、はい、お前すごい声だななんて言われて、やる気になっちゃいましてね、乗せられちゃったんですね、乗せられちゃって、ね、でそうなんですよ、声があ、いただき物いただいてるんです。なるほど。そう、じゃあ小さいというか、こうなんかお風呂の中で歌ってるとか、そういう少年だったんですか。歌は好きでしたね、はい、どういう歌を最初は歌ったりしてたんですか。中学生の時はエルビス
が。エルビス。プレスリーですか。もうここね、あの黒く書いて、はい、あのこうやってましたもん、ね。ここやって書いてやってました。はい、エルビスプレスリーから入った。あとフランクシナトラですね。フランクシナトラ。ちょっとオールディーズですけども、はい、その二人の影響はかなり今も。はい、なるほど、はい。そうするとこう意外とポピュラーミュージックというかそういうところから入った感じなんですね。そうですね。はいはいはい、でいつそのオペラというとかなり正統ですよね。そうですね、あの、はい、やはり三大テノールっていうのがちょうど私が子供の時出てきましてね、はい、その3人の真似ができなかったんです。どんな歌手の歌ってる歌も、まあ、ある程度子供ながら歌えたけども、その素晴らしいですね。三大テノール真似できないで、ほらこれはなんだっていう。その三大テノールとは3人いるわけですね。ルチアノ・ファヴァロッティ、ホセ・カレーダス、プラス・ドミンゴ、はい、が出てきた時です。わかりましたか。わかりましたか。はい、もう一度お願いします。三大テノールはテノール、ファヴァロッティ、はい、カレーダス、はい、ドミンゴ、はい、その3人を真似しようとした。真似しようとできなかったんですよ。それでこれはなんだってこと で、はい、で先生に声を聞いてもらったりしたら、もうどんどんポン、はい、トントン拍子で音楽の方にもあの進んでいくことができましたね。ありがたいことに、はい、なるほど。じゃあ学校で勉強されたのは、あの立正って言って、あの日蓮宗の学校行ったんですよ。あ、だ本当は そっち行くとも行けばね、はいはいはい、今もうちょっとちゃんとしたお坊さんだったかもしれないけども、けども、はい、あのこうずれてってしまって、まあ、こう戻ってきた感じですね。なるほど、はい、ちょっと回り道をされたみたいな感じでしょうかね。いい意味で、とてもあのそこがユニークでいらっしゃると思うんですけれど、じゃあご自分の中ではこうまとまってるわけですよね、はい、音楽と仏教みたいな。いや、まだまとまってないかな。ですか。まとめつつあるんでしょうか。いやいや、まあ一生まとまらないじゃないかと思いますよ。だからというのは、はい、あのもちろん共通点はたくさんありますけどね。そうですか。あのやっぱり、はい、あの申し訳ないけど音楽より宗教の上ですね、私にとっては。なるほど。いや申し訳なくないですけど、ね、偉そうなこと言ってるけど、はい、いえいえ、はい、でもそのじゃあ自分のまあ特技である歌ですよね、はい、美しい声に生まれたということで、はい、そして宗教は職業としてまたもっと広い意味のなんかこう役割みたいなのを自分で感じて、うん、はい、でそのなんていうんですかね、こう接点というかミックスしたところっていうのはやっぱり中の中ではどういうふうにこうインテグレートされてるんですか。統合です。インテグレート、統合、すいません、はい、英語はない、はい、音楽はと、まあ、宗教ってどちらにしても見えない世界のものじゃないですか。音も見えない世界のもの、共通が見えないところってことですよ、はい、心の問題ですよね。なるほど。そういう共通点があるという、ある音楽も宗教も見えない世界のものである、はい、そうです。それは心のものである、はい、で心を打つもので、宗教にしても心を救いますし、うん、音楽も同じく、すいませんね、心の先生の前で。いやいや全然いやいや深いお話をいただいて、本当にそういうことだと思うんですよ。共通点はたくさんあります、はい、でそれをですね、はい、あのじゃあそのお寺にいらっしゃる方とか、うん、それから地域の方にどういうふうに伝えていらっしゃるんですか、うん、または伝えようとされていらっしゃるんでしょうか。あの基本的にその私のこの音楽のスキルっていうのは、まあ、これもいただき物だと思うんですね、うん、これは上手にこう利用させていただいて、うまく、うん、で、うん、あのお寺というところはその仏教のダルマという真理をですね、はい、学ぶところで、または、ね、ゆかり先生に来ていただいたり、うん、あのその地域で活躍している方に来ていただいて、はい、それであの社会奉仕、社会貢献する場所が実はお寺ですよね、はいはい、だからそういう私が外に出て行ってこういうところにも出させていただくこと、あ、こういう坊さんがいるって面白いお寺があるんだなってことで、もともと本来ってそういう役割なんですから。なるほど。社会の世の中の人のためになるというのがお寺ですからね、はいはい、それに戻んなきゃいけない、中心のセンターみたいな感じを。そうですね、まあ、どこもね今いろんなセンターがありますから、あの一つ一つがあの、ね、あのちゃんと発展していっていただけばいいんだけども、お寺としても元々の役割に帰っていくということ、うんうん、やっぱそれは生きてる人、もちろん亡くなった方も含めて、はい、こう精神的にまた経済的にもいろんな面で救われていくという場所でないといけない。なるほど、はい、あのハワイはとてもユニークな場所で、日系人の人もいっぱいいらっしゃいますし、うん、はいはい、日本人もいっぱいいらっしゃいますよね、はい、あのこのホノルル妙法寺ではやはり日本人の方が多いんですか、それともいろんなあの人種の方が来ていらっしゃるんでしょうか。元々はもう日系人の日系一世の方々が88年前に、ね、建てたお寺が、そうなんですよ、最初なんですけどね、はいはい、今はもう日系人の方
以外の方 に中国系の方もいらっしゃる。うちの 会長さんも中国人です。中国系の方が来ていらっしゃる。そう、まあ、日系人もおりますしね、はい、で日本人の方も おられますし、まあ、インターナショナル、今度フィリピンの方にちょっと挑戦したいなと、いろいろ。フィリピンってなんかカトリックの国ですよね。いやまあ深く行くと一つですからね、はい、なるほど、いろいろ分かれてますけど、はい、だいろんな意味でいろんな、ただまあ今あの、ドメスティックバイオレンス の、はい、あのサバイバーの方々のグループが、はい、あのお寺で使っていただいて、フィリピンのグループが使ってくださってるんですよ。そうなんですね、ご縁があって、はい、だそういう形でうちのお寺を、まあ、ある程度の、まあ、ファシリティがありますからね、施設がありますからね、それに使ってもらうことがまず大事、はい、で興味があればそこで仏教で学んでいっていただけたら、はい、その人がまた幸せの道に流れてってくれればね、はい、一番そんなありがたいことないですよね。ドメスティックバイオレンスというのは日本語では家庭内暴力ですね、はいはい、そうすると家庭の中で暴力を受けている、まあ、お子さんとか子の お母様方です ね、そういう方がそのじゃあ妙法寺に行って、土曜日の日にね朝来て、そこで何かこうグループのようなことをされている、そうグループセッションしてみたい。で何やってるか、はい、ね、やっぱ女性のグループだから入りづらいしね、はい、部屋貸すだけですけどいや、はい、でも一回メディテーションをね、はい、やろうってということで、あの本堂の方にお招きしてみんなでこう静かに座ってってのはやりましたけども、あの環境がまあ何しろ自分の手前味噌ではあるんですけど、いえいえ環境はいい場所ですからね、はい、どんどんあのそういう意味であの来て、いや癒されて帰ってくれればいいなと思って、あのご存知のない方はですね、妙法寺は、ヌーアヌーのハリーハイウェイというのがホノルルにございますけれど、そこのこう川がちょっと流れて、はいはいはい、木が鬱蒼としているね、はい、あのホノルルから本当に数分のところなんですが、とても美しいところにあるお寺です。ありがとうございます、はい、でですね、はい、次の質問です、はいはい、どうぞ。でその歌を歌うことができる、そしてお坊さんでいられる、はい、その、まあ、メリットっていうのはなんかちょっと面白いなっていう感じで分かる、うん、デメリットみたいなちょっとこうデメリット問題みたいなのがあるんでしょうか。問題はね、はい、昔はたまに出過ぎだとかね、いろいろ言われたんですよ、あの、はい、外で歌いすぎるとかね、いろいろ言われたけど、もう今みんな諦めたみたいでね、もう有志さんいなくなりました、ありがたいことに、もうどんどん歌っていってるんですけ ど、 なるほど、あと自分自身の中の問題ですよね、はあ、やっぱりいつもやっぱお坊さんとしていなくてはいけないっていうところがあるから、はい、歌手というのはですね、うん、あのこう何て言うんですか、もう全てを開いてこう自分をさらけ出してこう、うん、あの表現していくっていうのは歌い手でありますから、ね、芸術家ですよね、アーティストですから、はいはい、あの聖職者とはちょっと違うんですよ、自分は聖職者と思ってないけども、うん、多くの人々は私のことをレベレントって言いますから、はい、先生とか住職ですね、先生ですよ ね私だと重たいですよ、はい、重たいですか、そ う、 本当、はい、そういうことで呼ばれるから、はい、自分の中であのしっかりしたあの人間でなきゃいけないなっていう気持ちで、うーん、ね、歌手ってなる程度なんだろう、愛を語りますから、こんな風にして愛を語る、オペラですもんね、特にね、そうです、感想じゃなくて、との失恋の歌ですからね、あ、なるほど、ね、じゃあこう広がる、まあ、外に開かなければいけないオープンである歌手という点と、はい、やっぱりその お坊さんであるということはこう少しこう落ち着いてね、あとやっぱり、はい、あのまあ、皆さんお寺こう会った感じで、ね、先生が外出て歌いに行ってくるとお寺がみんなが知られてありがたいって言われるけども、あんまり住職が外でね歌手活動ばっかやってるとどういうふうに思われてるかね、はい、分からないところあるじゃないです か、 そ う、 なんですか、うちの住職歌ばっか歌ってるよなって言われたらね、はい、だからお寺のことはちゃんとするということは前提です。っていうと両立ですね、両立です、はい、分かりました、なかなかあの今お聞きになってお分かりだと思いますが、大変あの正直な住職さんでいらっしゃって、歌手であるということ、それから心の癒しを、伝えるお坊さんであるということ、それをこうご自分でも切磋琢磨していらっしゃるという感じが伝わってきます。ありがとうございます、はい、ちょっとここでそれでは少しお休みをいただきたいと思います。 We're gonna take a short break here and we'll be right back and stay tuned。Aloha, I'm Marcia Joyner, inviting you to come visit with us on Cannabis Chronicles, a 10,000-year odyssey where we explore and examine the plant that the muse has given us. And stay with us as we explore all of the facets of this planet on Wednesdays at noon. Please join us. Aloha.
Aloha, my name is Mark Shklov. I am the host of ThinkTech Hawaii's Law Across the Sea. Law Across the Sea is on ThinkTech Hawaii every other Monday at 11 a.m. Please join me where my guests talk about law topics and ideas and music and Hawaiiana all across the sea from Hawaii and back again. Aloha. We are back from break. I am Yukari Kunise, and this is Konnichiwa Hawaii, talking with Reverend Yamamura, Head Minister of Honolulu Myoho-ji Temple. ライブでお届けしております ThinkTech Hawaii、日本語放送です。こんにちはハワイ。今日はホノルル妙法寺、ホノルル日蓮宗妙法寺だだ日蓮宗ホノルル妙法寺、はいはい、の山村住職に話を伺っていま す, いますそれでは引き続きよろしくお願いいたしま す, ます、今まであの、まあ お寺のお坊さんであるということ、それから、歌手であるというところをなかなかあのお話をいただいているんですが、ここでちょっとですね、はい、住職が本当に歌ってらっしゃるところを、はい、ちょっと聞いていただきたいと思いますが、はい、これはどちらで歌われたの？これはあのプリンスホテルで、プリンスホテルのホノルルですか？はい、ホノルルの、はい、JWSH かな、あの日経婦人会 の,、はい、あの総会で、あのファッションショーがありまして、ね、面白い話したんですけど、はいはい、ファッションショーの合間でね、あの着替える時間もあの取らなきゃいけないから何かやれって何かやれということで歌ってくださった。でもとてもあの好評でした。あ、そうですか。 OK, we are ready to listen to this music.いかがでしたでしょうか。あの数珠を持ったオペラ歌手ということで、大変ユニークなあのビデオを見せていただいたんですが、これは住職どちらで歌われた時ですか？あのプリンスホテルで、はい、あのやったちょっとあの、はいはい、あの演奏会の演奏のあの大きなファッションショーの中の一部で、はい、あの呼んでいただいたものなんですけども。なるほど、はい、最近ですか？去年かな。なるほど、はい、あのホノルルのファッションショーでも歌うお坊さんということで、はい、本当気をつけないと、ね、いけないところですよね、はい、そういうところですからね。いえいえいえ、あの、はい、いろんな方に聞いていただくのはいいことだと思いますけど、まだこの時は、ね、女性の会ですから、はい、9割女性なんですよ。これほど緊張したあれはなかったっていうね。また偉い方もねたくさんいらっしゃる。そう、ね、やっぱり何を、ね、言われるか分かんないっていう、ね、そういう時にその選ぶ歌っていうのはご自分で選ばれるんですか？
そうですね、大体自分が歌いやすい、また皆さんが喜んでいただくような曲をですね、選んで歌わせていただくということですね。はい、外に出てこういうふうにイベントの時に歌われる、はい、またその他の妙法寺でやられるイベントの時もあれだと思うんですが、うん、例えばなんていうんですか、お経をあげる時とか、うん、そういう時はミックスはしないですね。いや、もうミックスしないです。昔いろんなこと、ね、その場所場所に、例えば真珠湾のね、ピースコンサートって時には、はいはい、この格好で、うん、真珠湾に向かってお経をあげてから、うん、アベマリアを歌していただくって、そういうことはやりましたけども、はい、基本的にはオペラでこれを脱いできちっと歌うということ でこの時は、これはいいって言ったご婦人が言い出したのでやさせていただいたということで、はいはい、あんまり自分の意識が強くないってことですね。いやいや、そんなことない基本的にはこう、はい、セパレートっていうか基本的には別々にしていらっしゃる、はいはい、ただリクエストがあれば、はい、ということで、で少しちょっと調べさせていただいて、はい、仏教のそのマントラですかね、はいはいはい、それからそういうお称名というんですね、はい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 、で私たちお経しか知らないんですけど、はいはい、仏教にもいろいろなその聖歌のような、はいはい、聖歌っていうとなんとなくキリスト教の聖歌っていうの感じがある、うんうんうん、仏教にもあると、称名というのはお坊さんが歌うというよりお経をですね、節をつけて、はい、だ節になってないんです実は。だからあれは歌じゃないんです実は。仏様を讃えるためにこう節じゃないんですけれども声を、はい、抑揚ですかねをつけて、すみません私は称名師というじゃないのでね、はっきりは言えないんですけど、一応坊さんになる時にはしっかり学ばなくてはいけないことなんですけれども、はい、あれ音楽じゃないんです実は。あ、そうなんですか。仏様を称えるため の、うん、音楽の一種ですけどもね、うん、今私たちがやってる音楽とはちょっと違う部類な、もう少し次元が高いかなという自分のところで、はいはい、でその心の癒しっていう話をされていたんですけれど、はい、ちょっと私はヨガをやったりするんですが、はいはい、ヨガをするときに呼吸をとても大事にし、はい、それから瞑想の時も呼吸を大事にしますよね、はいはい、でお経っていうのはやっぱりこう長くこう息を ね、あれして、うん、でそれってすごくその歌を歌うオペラとかに通じるものがあるのかなと思うんですが、やっぱりそうなんでしょうか。呼吸法として、見たときにはやはり歌と似たようなところあると思うんですけれども、声の出し方はちょっと歌と全く違いますのでね、オペラの場合は全く全然違う派生ですから、はい、どちらかというと今話しているような形で声はね、お経はそうなんですよ、はい、やってますからね、もちろん腹から声出すかいろいろありますよね、はい、それはやってますけども、はい、ただ瞑想的にお経を読むというのはチャンティングメディテーションですから、チャンティングメディテーション、はい、あとお経文にこう意識が集中してますし、声がずっとこの息が出てる、吐く息に集中してる時っていうのは瞑想状態になるんですよね、はい、なるほど、そうなんですね、はい、でもね、ご存知の通りね、はい、それはどういうふうに心の癒しにつながるんでしょうか。心の癒しというよりやはり、うん、マインドフルネスのね、もちろん研究されたと思いますけども、その今のこの生きるということですよね、過去のことも悩むではなく未来を心配するわけでも、この今に集中するという時は、うん、もうお経の時は今に超集中してる、自分の呼吸に集中し経文に集中してるわけですよね、うん、そういう時っていうのはもうほとんど無心の状態、こう吸いった息を吸った時に雑念もね入ってきますけども、はい、またそれを集中吐き出してる時にずっとこう集中な、妙法蓮華経ってずっとこうね、やってる時には集中の状態だ、終わった後にとてもすっきりして、心が洗われたようになります、はい、それはやはり無駄なことを考えないというその時に、やっぱ私たちの頭は雑念がもう考えすぎたんですよ。大変ですよね。そうそう、もちろん、ね、そう考えることも重要なんですけども、はい、多くのね、ご先生に申し訳ないけども、多くの精神的な疾患っていうのはやっぱりそういうところからね、不安であるとか将来のね、あと過去へのそのトラウマの繰り返しって、はい、そういうのじゃなくて、この一瞬にこうずっとこう、それは呼吸によって、はい、またお経を唱えるということによって、また歌も照明ある時もガシドってやりますからね、こうずっといいですね。いやこう、はい、こういう時にやっぱりもう集中してないと、別なこと考えてると違うとこ行っちゃう、違うとこ行っちゃいますから、はい、だからその点で、はい、自分自身の心っていうのは、はい、
癒されていくから、でも自分だけ楽しんでてもしょうがないですからね、はい、そうだ多くの人にね やってもらわなきゃいけないってことで、なるほど、そこが、まあ、でもご自分でされることでそれが周りの人にも広がる、ね、場所としても広がるっていう感じなんでしょうか。まずねそういう姿を見せないと、はい、いけないってことですよね。なるほど、という大変はい、ユニークな、ここで少し、はい、見ていらっしゃる方にですね、妙法寺の活動とか、はい、どういうふうに例えば興味がある方は、はい、山村住職にコンタクトをつけたらいいとか、そういうことを少しお話しいただいてよろしいですか。 ありがとうございます、はい、ですね、ホノルル妙法寺はヌアヌの日本領事館から先、に行ったですね右側のところ森がありまして、そのヌアヌアベニューずっと行くとですね、みんな間違ってまっすぐ行っちゃう、ちょっとですね入り込んでますから、今旗立てましたから、はい、少し分かりやすい、そこ入ったらすぐ入りますから、そこにあります。でもしお寺というところに来ていただきたいという方はもういつでも空いてる時には入っていただいて結構ですので、見ていただくことができると。で、まあ、お話を聞きたいという場合は日曜日に、まあ、日曜礼拝というのをやっておりますので、日曜礼拝に来ていただきたい。何時から礼拝をやってますか。10時からです。午前10時からやってます。はい、まあ、それも自由に参加していただきますのでね、まあ、一応でもお電話いただけるとありがたいかな。私も結構外に出てることが多い。ちょっとお電話番号言っていただいてよろしいですか。はい、808-524-7790 524-7790です。はい、で、イメールアドレスめっといていいですか。そうですね、はい、お願いします。はい、ホノルル妙法寺、そのままで HONO、 ホノルル妙法寺は MIOHOJI ですね、アットマークホノルル、アットマークホットメールドットコムだそうです。はい、今日はホットメール、ホットな住職さんにホットないただきました。あとウェブサイトも最近、はい、リニューアルしましたので、はい、わかりました。それをお願いします。そろそろではお時間が来たようです、はい、山村住職、今日は本当に楽しいお話をありがとうございました。あっという間に、ありがとうございました。 OK, we are out of time. Thank you very much for coming, Reverend 山村。Stay tuned for more shows in Japanese. Thank you all for watching Think Tech Hawaii. I am Yukari Kunise, your host. This is Konnichiwa Hawaii. See you next time.